正月で増えた体重が全然戻らない。今日はそんな正月太りを解消する裏技を包み隠さずお伝えします。ダイエットに苦しむのはもうやましょう、富永です。今日は正月太りを解消する方法7選を紹介します。もう正月から10日以上経ったのに体重が戻らない、この動画を見ているということはこのような悩みを抱えているのではないでしょうか。正月当たり前ですけど食べ過ぎてしまいますよね。私自身過去に正月だけで3キロ増えたということもありますし、お客さんからも正月に体重が増えたっていう相談をよく受けています。正月に増えた体重できるだけ早く戻したいって思いますよね。今日の動画では正月太りを解消する方法を7つにまとめて解説します。最初から短期間で痩せる具体的な方法を話していきますので、ぜひ動画を見て早く正月で増えた体重を戻していきましょう。では早速内容に入ります。正月太りを速攻で解消する方法、1つ目、断食ではなく生活を戻す。大丈夫ですか？正月で体重が増えたからと断食で戻そうとかしていませんか？残念ながら正月太りの解消のために断食をすると逆に太ってしまう可能性が高いです。なぜならただでさえ食欲が崩れているのに無理な断食をするとさらに食欲が刺激されてしまうからです。今って正月に食べ過ぎて少し食欲がおかしいですよね。食べたい欲求が強い時に無理やり抑えようとすると押された反動で跳ね返るバネと同じように食欲も爆発してしまうんです。しかもですね、正月で増えた体重っていうのは脂肪というよりもむくみや便になります。数日などの短期間で脂肪は何キロも増えることはないんですね。いいですよね。脂肪じゃなくて増えてる体重を落とすのに反動による過食リスクがある断食をやる意味がないですよね。脂肪であればですね、断食とかでカロリーを抑えていくっていうのは分かりますよ。けどもむくみとか便で増えた体重をカロリーを抑えて戻そうとするのはおかしいですよね。今大事なのはですね、体重を落とそうとすることではなく生活を戻すことなんです。数日のですね、非日常的な食生活で増えた体重であればその前の日常的な生活に戻せば戻ります。いいですか？正月太りで良くないのは正月で崩れた生活を1月2月とダラダラと続けることです。すぐに正月前の生活に戻せば体重もスルスルと落ちていきます。このように正月太り解消のために最も大切なことは無理して体重を落とすではなく生活を戻すということを忘れないようにしましょう。まだ今から整えれば1月中に体重も戻りますよ。正月太りを速攻で解消する方法2つ目、野菜をたくさん食べる。野菜意識して食べれていますか？先ほどもお話したように正月で増えた体重の大半はむくみになります。正月にたらふく食べたお餅や砂糖たっぷりのおせち料理、塩分がたっぷりの煮物などのせいでむくんでいるんです。そしてむくみを解消するためにはカリウムと栄養素が大切になります。カリウムはむくみの原因である塩分を体内から排出してくれる役割があるんですね。カリウムって何に入ってるか分かりますか？そう、野菜全般なんです。中でも私のおすすめはブロッコリーと枝豆です。この2つはカリウムが手軽に取れてカリウム以外の他の栄養素も豊富な食べ物になります。しかも2つとも冷凍で売ってあるので朝からでも解凍して簡単に食べれますよね。他にもですね、塩麹の鍋で野菜をたくさん食べるのもおすすめです。またもちろんですね、野菜だけでなくバナナやアボカドなどの果物にもカリウムは豊富に入っています。なので野菜と合わせて果物も食べるようにしましょう。そしてカリウムが豊富な野菜や果物のいいところはむくみ解消だけでなく味覚もリセットしてくれるということです。正月味が濃いものばっかり食べていましたよね。そのせいで気づかないうちに味覚が鈍って味が濃いものばかりを無意識に食べてしまっている人が本当に多いんです。野菜や果物のように自然の食べ物を積極的に食べると味覚がどんどん戻って食欲も落ち着いてきます。こうしたことからですね、特に1月は今まで以上に野菜と果物を積極的に食べるようにしましょう。正月太りを速攻で解消する方法3つ目、朝一にレモン水を飲む。レモン水って飲んだことありますか？正月太りを一刻も早く解消したいのであれば朝からコップ1杯のレモン水を飲むことをお勧めします。なぜならレモン水にはむくみ解消と便秘解消の効果が期待できるからです。まずむくみを解消するためには水分の代謝を良くする必要があり、その大前提というのが適量の水分補給になります。適量の水分補給ってどれぐらいか分かりますか？人によりますが大体 1.2 リットルから 1.5 リットルです。特に朝起きた時っていうのは寝ている間に発汗して脱水状態になっているので朝から水を飲むっていうことは正常な水分代謝のためには必要不可欠になります。また朝から水を飲むと胃結腸反射と呼ばれる反応が促されて便通が良くなります。さらにレモンに入っているヘスペルジンと呼ばれる成分はむくみ解消効果があることが明らかになっているんですが、実際にレモン水を飲むとむくみが軽くなったという人が続出しているんで、どうですか？レモン水飲んでみたくなりましたよね。作り方は簡単で 200ml の水にレモン果汁を小さじ2杯程度入れれば OK です。ちなみにですね、私は酸っぱいのが好きなのでもっとレモン果汁を入れますが、これは好みに合わせていいと思います。まあとにかくですね、朝からレモン水を飲むっていうことをやってみてください。もちろんレモン茶でもいいので試してみましょう。正月太りを解消する方法4つ目、朝
朝に果物を食べる。普段果物食べていますか？正月太り解消のためにも特に朝から果物を食べることをお勧めします。なぜなら果物にはむくみ解消効果が期待できるだけでなく、果物を朝から食べると生活が整いやすくなるからです。果物にむくみ解消効果があるというのは先ほど説明した通りですけど、なぜ朝から果物を食べると生活が整いやすくなるかっていうことが分かりますか？これは朝から体にいいものを食べるということが関係しています。果物ってなんとなく健康的なイメージがありませんか？人間ってのはですね、朝に何をするかによってその一日の行動が大きく変わってきます。例えば朝からファストフードとか食べていたら、出てしまった、もういいやとなってお昼ご飯も適当になりがちになるのはイメージできるのではないでしょうか。逆に朝から健康的な食事をしたり運動をしたりすると気持ちもいいし健康意識が高くなって、昼や夜も自然と体にいいものを食べるようになるんです。私の経験上ですね、その効果が最も高いのが果物で、特にキウイなどの酸味が強いものやブルーベリーは朝に食べるとめちゃくちゃいいと感じています。果物も冷凍でも大丈夫ですよ。取り入れやすいものでいいので、朝食の一品として果物を食べるようにしてみてください。正月太りを速攻で解消する方法3つ目、早寝早起きをする。早寝早起きできていますか？ちなみに私は最近あんまりできていません。正月太りを早く解消するためには早寝早起きをして規則正しい生活リズムに戻すことが大切になります。なぜなら生活リズムが崩れていると食欲も乱れやすいし、むくみも解消されにくいからで、なんとなくイメージできますよね。遅寝遅起をしてしまうとなんとなく気持ちもだらけて食事内容も悪くなりやすいです。また無意識に活動量も少なくなって筋肉を使わなくなるのでむくみも解消しにくくなります。正月太り解消においてこの生活リズムを整えるっていうのは基本中の基本で、ここを外してしまうと食事の改善も難しくなってしまいます。どうですか？正月に不規則な生活をしてそのまま生活リズムが崩れていませんか？マジで生活リズムが崩れたままだと正月太りは戻りにくいので、ちょっと頑張って少しでも早く規則正しい生活に戻すようにしましょう。正月太りを速攻で解消する方法6つ目、少し頑張って運動する。正月から少しは体動かしていますか？朝のストレッチ、土日の散歩など何でもいいので、今までよりも少し頑張って運動を増やすようにしましょう。なぜなら運動をすると健康意識が高まって生活改善がスムーズに行きやすくなるからです。最初にお伝えしたように正月太り解消の一番のポイントは生活を戻すということになります。どうですか？正月の前と後で正月後の方がダラダラしていませんか？そのままだと正月太りは戻らないんですが、このダラダラを強制的に改善するのに有効なのが運動なんです。もちろんですね、理想っていうのは正月中もある程度運動をしてダラダラならないことなんですが、もう終わったことなので今はできるだけ早く切り替えることに専念しましょう。理想を言えばですね、毎日ウォーキングなどの有酸素運動をすることなんですが、難しいと思いますので、あなたができることからで OK です。ただやはり朝にやるのがいいので、5分早く起きてストレッチをする、10分早く起きてウォーキングとか足踏みをするなど、朝に何か体を動かすようにしましょう。特に太陽の光を浴びながらやるのが効果的なので、外が寒ければ窓際で日光を浴びながら運動をやるようにしてください。ただですね、朝から激しい運動をやるのは心臓に負担がかかって体に良くないですので、やめるようにしましょう。正月太りを速攻で解消する方法7つ目、お腹具合を感じて食べる。お腹具合感じれてますか？正月は何も考えずに食べた人が多いと思いますが、そのせいで相当食べる量の感覚が狂っているのではないでしょうか。しかも正月に食べ過ぎていたら体内でエネルギーが余っているので、通常はですね、食欲が落ちるはずなんですね。その時に大切なのがお腹具合を感じて食べることなんです。イメージできますか？超大雑把に話しますけど、正月で2000キロカロリー多く食べていたら、通常は 1,2 週間で食欲が落ちたり代謝が上がったりして、過剰に食べた2000キロカロリー分は調整されます。体には太りすぎない、痩せすぎないようにしようとするホメオスタシスという機能があるので、正月食べ過ぎた分を自然と調整してくれるんで、もちろんですね、今まで話したような生活が崩れていたら食欲が乱れているので自然の調整は起こりません。ただ生活さえ整えてしまえば、食べ過ぎた後は無理に断食をしようとしなくても、あまりお腹が空かずに食事量が減るのが普通なんです。その体からのサインを見逃さないようにするためにも、お腹具合を感じて食べることが大切になります。間食や食事の時に本当に今お腹空いてるかな、全部食べてしまったらお腹いっぱいにならないかな、など体が発する声に耳を傾けて食べるようにしましょう。特に1月中はこの声に従って食べることが大切になりますので、意識してみてください。どうでしたか？正月太り解消というと食事制限や運動をイメージしたかもしれませんが、やることは基本的にシンプルです。特別なことはやらなくていいので、今日挙げた7つを意識してできるだけ早く正月太りを解消するようにしましょう。今回の内容は以上になります。今回の動画が役に立ったと思ったらグッドボタンとチャンネル登録お願いします。結局ダイエット中に何を食べたらいいかわからないという方へ、気をつけるべき糖質カロリーが一目でわかる表を無料でプレゼントします。スイーツ、炭水化物、スタバの3種類あります。ぜひスマホに保存してダイエットに役立ってほしいです。概要欄、固定コメントにある無料の公式 LINE を友達追加すれば受け取れます。ではまた。